したら今回は遊戯王のパックを買ったんですけど2パック、これとこれどっちがどっちか分かんないけどもう開けてしまいました。結果はという感じです。なぜ遊戯王パックを買ってしまったというかというと、バトスピやってるんですけど、お父さんに頼んでバトスピを買ってくれって言ったんですけど結局これを買ってきたというわけで、しょうがないでしょう。そういうのもこんな感じです。というわけで今回はこんな感じで終わりたいと思います。じゃあね。ダッシュウォーリアー。